な。聞こえてるかな。さすがさすが。ああ、席うざい。ということで、うざいテンションで挨拶しようか。皆さん、こんにちは。こんにちはちゃうわ。アウト。ちょっと待ってな。窓閉めさせて。寒い。電車うるさいし。デデンデデンデンデデンデデン。デケデケデンデン。あいててててて。よいしょ。あいで。ヘッドホンがボカボカ当たる。よいしょ。明日雨やからね。まず閉めて寝ないとね。お部屋が大洪水よ。ああ、今日も一生できたらいいな。できるかな。一生できますかね。できたらいいのにな。にゃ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 。レジェンド変える？もうこのまま行こうかな。思い切ってな。でもこれめっちゃ手光ってんねんやん。絶対おる場所バレんでな。目標あと23人倒したらあと半分や。まだ1週間と3日ある。大丈夫、いける。ワイならいけるはずや。知らんけどな。ごめんな、めっちゃ咳するかもせえへんで。ブレイクジョイ。始まった。始まるよー。ちょっと待ってな。エイムとか何にも合わせてないからな。ぐってぐてのボロボロやかもしれんけど許してな。あ、私の戦いで落ちた。影を恐れることになる。影を恐れることになる。力強く戦い、良き勝利を。ラブラターンだったら隠れられへんもんな。あ、奴はチャンピオンだ。しましろ。あ、ミラージュや。わしの推しキャラミラージュやないか。てか別にな、ミラージュを教えるわけじゃなくてな、ミラージュでやってたらミラージュしか使われへんくなってな、ミラージュしかうるさちゃんといいんか。みんなでも飛んで我が名ブロスムーンなるブラッドハウンドと呼べ。いけない声がな、高いかな、低いかな。自分の声が高いか低いかしかもよく分かってないから。生存競争、生者だけのものではない。はいはい。どう待ちしてるやん。もう見事だ。見事だ。
ある。逃げた？多分逃げたな。めっちゃ黙ってもうた。もうちょっとマシな武器欲しいわ。いやいや、待て待て、これがマシじゃないみたいな話してるからな。ほいっちょ。出てくんなや、ほう。すごいゆるい感じやったよね。さあ、でもそっか、わざとこっちになってバンバン倒してる人もおるってことやもんな。でもさ、最初のうちって一人でさ走ってもさ意味なくない？ないことはないんか。もうおると思わせれるって。ビビレビビレ。おへへへへ。おう、ハローハロー、倒したの？あー、行っちゃった。なんか気にかけてくれてるから一緒に行こうか。めっちゃ見てくれやん。送ったんやん、しかも。わいの推し送ったんやないか。めっちゃルンルンやん。ランランルーやな。成功。あおおるぞ。あおあおちょっと待って。ワオーみたいなだけど死んじゃった。ちゃっちゃいちゃなんかないかな。足かゆ。おった。あれ違うのかな。あれは味方わからん。足かゆい。なんでかゆい？慣れてるかな。
れ。足かゆい、ほんまに。なんだ、めっちゃ腹立つ。足かゆすぎて腹立つ。混んでもね。あ、3人で勝つ。ずるいと思います。あずるいと思います。だって14人が勝ってるのにそこで4人集まってるのずるいと思います。ずるいと思うから僕は倒しに行くぜ笑い方席と笑いが両方別に戻りたくて戻ってんじゃねえよ。2人ぐらいキルさせろよ。下手くそだよお前よ。ナイスだなうっそ今の気に入らんわ。今のはなんだろうなシールド強いやつやったらあんなもんか。ずんだがだがだがずんだがだがだがずんだがだがだがだずんだがだがだがずんだがだがだが焦る焦る。落ちた。焦らせたい。スキンが欲しいだけだよ俺は。だけじゃねえよ。おっとあんな格調いいおりこち方そうやな最後。わおガスまみれ。くっさガスくっさ。ああれでも乗られたらあれか。じゃあ無理やりやな。あお溶けた。そっか無理くりねじ込んでも入ったら勝ちやねんな。ち負けたー。下向いたままやめて。あお前らがチャンピオンだ。今のところはな。ちょっと待って。あお消えた。Oh my god。なんで消えたん？なんで消えたん？ちょっと待って、やめてよ。えー、
なんで消えたん？やめて。何も知らんやん。見てる。あ、席でそうなったらなるべくマイク切るわもう。帰るぞ。おい、チャラージュ行くんだ。チャラージュ、君に決めた。席止まらんな。うざいな。はあ、ひ、ふ、へい。みんな喋ろう。見てたら喋ろう。とりあえず喋ろう。寂しいからさ。今日携帯ほとんど電池なかったな。私の戦いでは影を恐れることはない。さあ行くぞ。面白くなるぜ。出なけりゃ判断が悪かったってことだ。生きてやそこから学べる。まだ予定があるな。明日は何もなかったっけ？土曜日幼稚園までまた行かなくなるやろ？早いな。こいつがチャンピオンだ。命を取るか取られるか、二つに一つ。めっちゃモンスタルプーマンやからな。ラウンド1、リングの死のカウントダウンが当たらへん。ゲップ出そう。やつ持ってよ。お前何してんだよ、あんたによ。もっと使えるべきとるよ。バカじゃねえの。喋れる方がいない。こんばんは。挨拶
拶だけでもいいですよ。いらっしゃい、ゆっくりしてってね。てかなんかもう何も真剣にしだすとだんまり牧野さんするからね。ラジオには向いてませんよ。棒読みちゃんがまた動いてないな。うちの棒読みちゃんはすぐてんてけてんてんてん。好きなこと喋ってもらっていいからね。みんながやってるやつ、ここで練習する。あはーあなたはバカなの？アホなの？死ぬの？死なないよ、なるべく。なんで今日はな、話題を提供できるような値段も何もなくてな。本当に何もないんだわ。主婦って主婦ってそんなもんやわ。あ、リンク来てんか。ゲロですわ。気持ち悪くてゲロがですよ。ボボボボボボ。あー、脱出できないねって。棒読み動け、棒読みが動かない。私も前やっと初めて脱出できたぐらいで、とっても下手ごめん、とっても下手くそなんだよ。ほいっと。青か無理。そうなんだ、生存は難しい。さあってな、もう一度チャンスをくれてやる。いいだと思ってないけど。ああ、設定しなかった。で、ぼうやみちゃんどこ入れたっけな。ああ、ああ。ミラージュパンチ。あのパスファイター勝てたわ絶対。ごめん、言い方悪い。勝てた気がする。そういうことにしとこう。戦ってるな。いや、ミラージュじゃない方がいいです。ミラージュよりかは、レースと、あと何やったっけ？レースと、あと誰やったかな。ウルト使うって意味やったら、あ、ちょっとやっちゃった。ウルト使うんやったら、ブラハ。じゃあこのレースの隠れるのもいいからっていうのを聞いてて、あとは壊れてる。お、ナイス。あ、いた。か。あっちか。でも倒したよねな。白は倒してる。レースもよく。レースは虚空があるからいいらしい。虚空があるからよくて、ほら、どっから出てきたの？で、ブラハは、まあ
の状態を一瞬だけやけどずっと使えるよね。ウルトが暗い画面でもウルト使えるっていうのが有利かな。あと足跡、あれでも秒数出えへんなったからちょっとな使い勝手悪いかな。で個人的にミラージュ使ってるのは隠れれるから。あー、あかんか。グルトの隠れるやつで一回それで出しました。さっきから聞かれてるのに言うのが遅い。あと一人やん。やれー、やるんだー、わー、倒せー、やれー、わわわわわー。あ、負けたんじゃん。あ、勝った勝った勝った、イエーイ。何もしてない、イエーイ。何もしあ、遊んでくれた。影の軍勢が去れば何もしてないわ、私。ダメね。ちょっと待ってな。棒読みちゃんのファイル探そう。どこやったっけ。ちょっと待ってな。探すわ。棒読み様のファイルどこに直したっけ。君のファイルはどこにあるんだい。ファイル探すのめんどくさいやんな。出ておいで、カモンヌ。はあ、しんど。ダウンロードのとこないかな。はあ、しんどい。先月、先々月、今年に入って。棒読みちゃん、C かな。はあ、ちょっと待ってね。カテダありがとう、パチパチ。でもね、何もしてないんだよ。走ってただけ。走ってただけで何もしてない。ああ、ちょっと待って。画面嫌やな。棒読み様どこなのよ。自分で入れたけど、ファイルなんて覚えてないわよ。よよよ。あったあった。じゃあショートカットじゃなくて、ショートカットからどこのファイルにあるか見たらいいんだよ。作業フォルダのここ。こんなとこじゃあこれショートカットの場所か。じゃあ普通にファイルの場所を開きたいんだ。おった。あ、でも普通にここやったわ。こうして、あ、待って。ちょっと待ってな。ここ。じゃあここから選択しなあかんくって、ここの、どこや。ここに棒読みちゃんがおんの？あった。おったわ。これや。ちょっと喋ってみて。じゃあ自分でテストしていいんか。ちょっと待ってな。マキナさん、あ、オッケー。動いた。ファイルの指定するの忘れてたわ。オッケー。これでみんなが喋ってもコメントを見逃すことがないです。バババババ。やろう。
影。みまりさん、奥丹でやってたけど、シャドウの足早、わら。あー、奥丹か。奥丹持ってなくって、実は。まだいないんだよ。ポイントがない、もうちょっとでたまるから、ワトソンか奥丹って言ってんやけど、ツイッターで聞いたら、いや、性能は奥丹やけど、ここはあえてのワトソンじゃないってみんな意地悪を言う。でも今回のソロに関してはワトソンおったらすっごいやりやすいかなっていうのが、それもこのシャドウフォールのレジェンド50体倒すっていうのが楽になるんちゃうかなと思うんやけど、ビリビリでね、楽な気がするんだけどね。ワトソンしようかな、オクタンしようかなってなったみまりさん、ら、なるほど。そう初心者だからね、10で勝てないじゃん。そしたらさ、なんかもうめちゃくちゃこっちのオクタンのスキンとかがバーナーとかいっぱい出てきて、いやこれはワトソン解除しようと思ってたけどオクタンかなって言いながら影を恐れることになる。なるレースにしてみようか。この先には勝利が待ち受けている。こんなものは片目を閉じてでも楽勝だぜ。いや、両目でもな。姿を見せる必要もねえんだ。こいつはチャンピオンだ。命を取るか取られるか、二つに一つだ。みまりさん、私もちょっとやってきますね。はい、いってらっしゃい。なんだ会えたら会うかもね。ブルスのカウントダウンが会えるかもね。会っちゃうかもね。みまりさん、ありがとうございました。はーい、バイバーイ。見てたらやりたくなるよね。やってんの見てたらおる。やりたくなるよね。私も。死は終わりなどではない。土日とか死にそうな気分やったな。ロングボーな。ファーストキル、いい味だ。変えたいな。なんで長距離ばっかりな、アホな。バースト系やったっけ。早々に武器チェン
知るほどけの柄とこれは回路ってことなん愛しいものだ。ヘムロックで行けってことなんほんまにこんなソロのバトルでさ使いようないやんな個人的にやけどさ当てられへんから余計そう思うかもしれへんけど私をさっきの探している人かなここなぜ回復せんわなぜ回復せんのあ溶けてはいどうした狙いを定めてはるな。うまいな。あないな。鼻血すぎてもらいた。よう倒してはる。取りたいとこではある。わがまま言うと。影だったらな、1回3キロぐらい欲しいとこではある。わがままだわ。私、なんでわがままな子になったのかしら。あ、倒したな。倒しました。ドアバンバンするだけど結構怖がらすことをなるっぽいから。
あー無理か。ちょっと熱すぎやな。まだでも12音とか。シールドとかが落ちてるか。お前らがチャンピオンだ。今のところはまあリベンジキルできたからいいか。何がいいね。何がええんやっちゅうね。あーしんど。ああ、ふう。熱っ。咳しすぎてしんど。私の戦いでは影を恐れることになる。私にはわかる。全ての道が一点につながってるわ。奴がチャンピオンだ。始末しラウンド1、リングの死のカウントダウンが始まる。どこに降りようかな、遠くに降りようかな、どうせ遠くに降りてすぐに死ぬのが私よりいいの。生存クイズ。聖者だけの
離れて。死ぬかもせんというのですごい真剣になる。いらんやつばっか持ってる。スケアパッケージが届く。恐怖は愛しいものだ。ああ、もう芋りたい。お芋ちゃんしときたい。まだあれやもん。ここらへんとかバレへんくないここらやったらバレへんやろ。よし。めっちゃあそこで戦ってるの。あー、ふんふん。ふんふんって感じ。ふんふんって感じ。ほぼあそこかここかバンカーでやり合ってんか。近いぞ。そこかよ。後ろかよ。やめろや。めっちゃやり合ってん。ここやでな。あ、ここなん。そこって500メーターぐらいなんや。今の私はクリアすることが大事なんだ。ここなんや。こっちじゃないんやな。こ
こ一直線やからあんまり。あ、脱出しちゃった。間違えた。おるんバレてた。バレた。くそー。こそこそはダメだね。あー。あ、そうなん。けたらあかんやん。倒すという役目があるの。私の戦いでは影を恐れることになる。私が必要なんでしょう。行きましょう。はっははは。こいつはチャンピオンだ。もう10時半だ。命を取るか取られるか、二つに一つだ。2つに1つ。ほんまに鼻痛い。ラウンド1、リングの死のカウントダウンが始まる。しゃあ。トリックはトリート。あ、怖かった。
なんでこっち来たんって理由はない理由はないんだよ。宮田刑事が届く。理由はない。がないもんな。そんな遠くに降りたお前が悪いんやけどやけどやばいやばいやばい。だってまだな20人も残ってやもんな。はは真剣だと黙んのやな。宮田刑事が倒れている。あなた
監視されてるかも。ラウンド3、リングのカウントダウンが始まった。見えたかな。言ってるな。私がこそこそ喋っても意味ないんやけど。あ、もう早終わって。あと2人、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 あと1人、あと1人。よし、オッケー。この戦闘に必要なものを知っているか。あなた敵に見られた。最悪や。目の前やったのに。あ、敵が襲われてると思ったらあかんな。走らなあかんな。最悪。最悪や最悪や。くそー。はあ、私の戦いでは影を恐れることになる。あなたの選択が結末を変えるの。ブー。奴がチャンピオンだ。俺たち全員
ラウンド1、リングの死のカウントダウンが始まる。はーい。はあ、どこ行こうかな。あー、びっくりした。ほんまやめて。あー、ちょっと真面目に頑張らななんて思ってる時にゾンビ出てきた時にはもう、こいつ殺しとるかもう今日お前ってなるなよ。普通のもしようかな、たまには。全然してん。リングが迫ってくる。感じないか。にゃっ。ほんまに私スキル使うの下手くそだ。ステラダダページなら届いているぞ。めっちゃ落ちてるやんか。そしてチャンピオンが落ちた。遠いなあ。
バカチンもらおう。ないか。いっぱいな。絶対間違えてるわ。なんか間違えてパッと取った。最悪や。やっちゃったな。でももう12人か。妹子か。どうしようかな。影多ない？やんなあそこみんな打つから集まってるやん。また説教を変えてやったぞ。虫けらのように走り回れ。敵の視界に入ってるわ。ああ、目の前やった。ああ、出れた。肉狩りに空想を出れた。お前らがチャンピオンだ。今のだ。
とんど何もしないけど出れた。よかった。よし、もうちょっとやろう。へへへへへへ。てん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 。うん。私の戦いでは影を恐れることになる。ベストさん、こんばんは S。いらっし全てをゃい。見つけに行きましょう。ゆっくりしてってね。ああ、脱出できた。よかったよかった。何もしてないけど。芋虫コロコロしてたけど。ほら、こいつがチャンピオンだ。お前たちはこいつを狙う。お腹乾くわ。芋虫コロコロって。ラウンド1、リングの死のカウントダウンが始まる。ベストさん、ゲームの音が大きいです。あー、ごめんなさい。ちょっと待って。ちょっと待ってな。これぐらいでどうやろう。どうやったごめん。ごめん。もう、ほんますぎごめん。耳腐るな。みんなの耳が腐ったら私のせい。ベストさん、その子の声が聞こえ。声がちっちゃいんかちょっと待って。降りちゃったからさ。聖者だけのものではない。待ってな。武器だけ取らして。ちょっと待ってね。ごめん、今日あんまり声張ってない。張るとさ、すっごい声ガラガラになってさ。待って、ここやったら大丈夫やろ。ちょっと待ってな。でもマイク結構マックスにしてやけどな。どうやろう、いけますか？ちょっと下げて。こんなもんでいいかな。また言って。あ、もうおるんや。ベストさん、OK です。また言ってちょんまげ。きとったっちゅうな。なんか、なんだないな。とりあえず弾は拾うけどさ。こっちかな、個人的に。いや、ほんまにバースト系との相性の悪いこと悪いこと。こっちにしよう。おるんかな今。めっちゃ音してたもんな。レースのいいところはあれやんな。照準合わされたら教えてくれることやんな。だってリングからどんどん遠ざかって。はぁ、物騒な音がする。
花木がある。幅。バイバイ。スケアパッケージが届く。恐怖は愛しいものだ。にゃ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 。あれもクリアしたいなー。アイテムボックスから出てくるやつ。開けまくらなあかんやんな、あれ。遠いからいいわ。開いてるか。そらさすがに開いてるわな。でも私のいるものはあるかもしれんから見ていこう。バヤン。黙んなよな。こいつ黙ってたら真剣やでと思っとって。逃げんのに必死やで。パーって開いてない。こっちだけ行こう。寄り道。あ、寄り道してよかった。より多くが影に惹かれるようになる。来てないのここ人。そんなことあんの？わあ、いっぱい向こう集まってる。こっちの方か。おならじゃないよ。口だよ。口でプーってしただけだからね。これで一回休憩。あー、ちょっと待って。じゃあな。ラウンド2、リングのカウントダウンが始動する。まだ16人も残ってんか。どっちもごっつい武器。ラッキー。いただきます。ラッキー。ラッキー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 のまでも一時ようやっててんけどね。ラッキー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 。これ見いひんのもうないやんなと。あ、おる。
怖い。めっちゃ怖いやないか。から迫ってくる。いいか、やばいな。近いな。待って、もう次さ、ほんま隠れるとこなくない？みんなさすがに走るやん。パッケージが届く。早く行ってくれへんかな。やっぱり違うっちゅう。しつこい。ほらほら、撃つな撃つな。気づけアホ。おったもうこうなる貴様はもう用済みだ。それが今なんだ。さっきのレースどこかな。やばい、リビアをしまった。死んだかな。ちああ。頑張れ。頑張れ。ねじ込んだ。頑張れ。ワトソンパンチ。もう2人か。勝者よ、勝利を味わっておけ。負けちゃったよ。チェチェまあ
眠くなってきた。私の戦いでは影を恐れることになる。自分の感覚を信じれば勝利に恵まれる。暑なってきたし、注意しよう。ワイドジャンパンチ。こいつがチャンピオンだ。命を取るかやばいな、取られるか。今日 LINE 一回も見れんの。なんか連絡来てたらやばいな。来てへんわ、友達少ないから。ラウンド1、リングの死のカウントダウンが始まる。なんでロングボウなんまだこっちの方がマシ。ひどい。まだこっちの方がマシって。よいしょ。あ、ないなんや。いるいる全然何も出てけへん。どっちがいいんやろう。こっちにしとこか。当てれんと意味ないもんな。どうこっちにしとこう。ケアパッケージ輸送中。
なんか怖かってんけど、絶対ドアんとこにガス置いてたやんな、あれ。最低やわ、コスおじ。はっ、これ。じゃあって別にいらんやん。うん。今今芋大作戦。あと何 ?15 の10。なんとかなりまへんか。どこやねん。遠いなぁ。チャンピオンが死に、ムシムシの餌となった。か遠いしな、ちょっと。かんくてよかったー。来てないこと、ちょっと微妙。こんな見えるとこうるついてたらあかんわな。ダメだ終わり。ソースが決まった。みんなこうやって巻いてんやん。パラパラしてんなと思ったら。クリープと
うまくいきませんな。うん。ごめん。喉が渇くんだ。だ。私の戦いでは影を恐れることになる。何事も最高の結末を迎える。少なくとも俺はそう信じてんだ。ほら、こいつがチャンピオンだ。お前たちはこいつを狙え。めっちゃ眠たい。ラウンド1、リングの死のカウントダウンが始まる。めっちゃ眠たい。眠たい。最近スクショ撮りしてないねん。できてないねん。やりたいなぁ。普通のマッチングをやってないからなぁ。よいしょ。ファーストキル。逃げる。ごめん。先んとこかい。何やっとんねん、あれ。
パンないですかね。そしてチャンピオンが落ちた。さあそろそろ走ろうか。手当たりが届く。口でセレブさだ。ないと思うけど、一応見とこか。カバンがあったらいいんやけどな。あったんじゃん、あったんじゃん。あえええええええわかったわ。眠たいな。みんなはこんな車線が切れへんとこ走ったらあかんねんで。ほんと車線が切れるとこ走らなあかんねんで。ないか。いやいや。まだ微妙なとこやねんな。バカ。待ってん。バカバン。いやー、焼けちゃう。ラウンド2、リングのカウントダウンが始動する。あれ、私いつの間にウィングマン持ってたんやろ。持ってたっけ。え、あっちか。めっちゃ巻いた後あるやん。絶対なんか武器作ってる。なんか武器作ったわ。余計なことしてるわ。でもだな。
欲しければあと14人か。戦って勝ち取る。くそー、なんでなんでなんでもう一度チャンスをくれてやる。なんで撃つのトメさんアホなんアホだろバカだろおバカあああんたは走馬灯を見たんじゃない。あれは俺だ。呼んでいる。あ、倒した。ごめん、キルパクってる。よっしゃナイスおー見つけた。あー入られたー。あー入られたー。あーいた。何もしてないのに撃たれた。ひどいナイスファイトだ。ひどいわ。待っていたぞ。やる気ねって言われそう。お前らはあはああと1個や武器。何の武器あ、R301か。引かんねやろ、暗いとこで見たら。何の生き物？わかん、魚？だだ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 どどど。あ、つないにゃーが今ご飯食べてんやけど。あー、お茶がなくなっちゃったよ。お茶がなくなっちゃった。私の戦いでは影を恐れることになる。よいしょ。どっちかな。俺は味方か敵か。
それとも俺は味方でそし敵か。て誰もいなくそうなった。いうことだってたまにはあるんだぜ。たまにはあるんだぜ。暑い。こいつがチャンピオンだ。明日は命を取るか取られるか。雨は二つに一つ明日さ、授業参観あんねんか。だ。何度も雨は嫌なの。カウントダウンが始まる。なあー、午前中やったら降らへんから午前中見に行こうかな。でもな、ほんまは午前中じゃなくて、でも午前中かな、ギリギリ見たい授業があんねんけど、その一日のうちのどっか好きな時間に行っていいっていう授業参観で見に行きたい授業あんねんけど、聞いたらいつでもいいよ、いやガジガジもうなったげんなーと思いながら、で真ん中がおんのか。どこにおんの？下か。ダメか。知識は力、そして痛み。さあ、見に行きたい。体育の授業を見に行きたいんやけど、体育もやねんけど、どうしようかな。午前中かな。見に行く。バレてた。知識は力、そして痛み。戦い足りないか。かな。いいだろう。さすがにも置いてへんわな。ゲームが迫る。しないか。取ったな。ヘアパッケージだ。欲しければ。バレたか。いやー激しかった。ウイニングランに行ってくれ。戦い足りないか。いいだろう。全然倒せてないな。ちょっと倒すの目標でいこう。ちょっと倒しましょう。ちょっと
だ、なんかせっぽいの多い。ああよく戻ったな。全然倒せないです。戦い足りないか。えらいとこ行ってる。あちちちちちち。あちょいくて焼け死んだ。戦い足りないか。なんか今日全然影で倒せてない。ひなちゃんどうしてんのってぐらい倒せてない。影の軍勢は恐怖の影。チェ戦い足りないか。ああやっと。しかもリベンジキルやった。
けたわ。あああお前らがチャンピオンだ。今のところ一回でやめようかな。あ私の戦いでは影を恐れることになる。なる。もうこれは必死のじゃなくて必勝。まあいい、とにかく勝つぜ。奴はチャンピオンだ。始末する。ラウンド1、リングの死のカウントダウンが始まる。あ、間違えた。ああ、もう。やめてやな、ほんまに。時ない。ああ、もう。バカ。ぐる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 じゃねえよ。もう。ええわ。パラパパパピーパパラパパパパピー。
武器だけはいい使い手はパッパラパンやけどあの子の声がする。どっから入んのこれ。バーンわわわケアパッケージが届く。いいものかもしれないぞ。リスクを冒せ。ごめんよー。でもあなたは紫バッグを出してくれる優しい子だったのねわー。さあ、そろそろ行かないと。今おったな。さあ、このままいったらあれな。はあ、ラウンド2、リングのカウントダウンが始動する。ふう。行けるとこないやん。ゲームが実
ケアパッケージが届く。恐怖、愛しいものだ。最後の時が近い。そうせい、興味を味わって全てが滅びる。はあ。出れた。お前らがエーペックスのチャンピオンだ。へえ。なんだかなあれけど。いいのこれでって感じな出方したけど。あ、出たわ出た。うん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 。よし、終わろう。あー、手に入れたー。手に入れたぞー。どこどこ。あとはこれか。これは無理そうやねんな。これ違う、こっちじゃなくてこれ。あとこれだけ。頑張るぞー。ここクモの巣みたいになってる。あ、白貼ってる。かわいい。ここにかぼちゃGoPro か GoPro かGoPro やんな、多分みたいなやつつけてんやな。へえ。でかぼちゃや。うんうん、面白いなよし、終わろうということで、お疲れ様でした。ではでは、おやすみ。皆様、良きエペライフ。